EV バイクシェアリングサービススタートです。ぜひ皆様、観光やお買い物などさまざまなシチュエーションで EV バイクをお楽しみください。簡単に乗れて、そしてまたちょい乗りになるんでしょうかね。それをですね、EV のバイクを皆さんに体感していただけるということで、今日はスタートの日になりました。これからも東京都はですね、車両の購入やさまざまなサービスにかかる関係の整備などをですね、することによって後押しをしっかりと進めていきたいというふうに考えております。